世の中がなんとなくざわつき始めた。今にも戦が起こりそうに見える。焼け出された裸馬が夜昼となく屋敷の周りを暴れ回ると、それを夜昼となく足軽どもがひしめきながら追っかけているような心持ちがする。それでいて家の内はしんとして静かである。家には若い母と三つになる子供がいる。父はどこかへ行った。父がどこかへ行ったのは月の出ていない夜中であった。床の上でわらじを履いて黒い頭巾をかぶって勝手口から出て行った。その時母の持っていたぼんぼりの火が暗い闇に細長く刺して、生け垣の手前にある古いヒノキを照らした。父はそれきり帰ってこなかった。母は毎日三つになる子供に、お父様は？と聞いている。子供は何とも言わなかった。しばらくしてから、あっち、と答えるようになった。母が、いつお帰り？と聞いてもやはり、あっち、と答えて笑っていた。その時は母も笑った。そして今におかえりという言葉を何遍となく繰り返して教えた。けれども子供は今にだけを覚えたのみである。時々はお父様はどこ？と聞かれて、今にと答えることもあった。夜になってあたりが静まると、母は帯を締め直してサメ鞘の短刀を帯の間へ刺して、子供を細帯で背中へしょってそっとくぐりから出てゆく。母はいつでも草履を履いていた。子供はこの草履の音を聞きながら母の背中で寝てしまうこともあった。土塀の続いている屋敷町を西へ下ってだらだら坂を降り尽くすと、大きなイチョウがある。このイチョウを目印に右に切れると、一丁ばかり奥に石の鳥居がある。片側は田んぼで、片側は熊笹ばかりの中を鳥居まで来て、それをくぐり抜けると暗い杉の木立になる。それから20軒ばかり敷石伝いに突き当たると、古い拝殿の階段の下に出る。ネズミ色に洗い出された賽銭箱の上に大きな鈴の紐がぶら下がって、昼間見るとその鈴のそばに八幡宮という額がかかっている。八の字が鳩が2羽向かい合ったような書体にできているのが面白い。その他にもいろいろの額がある。大抵は家中のものの射抜いた金的を、射抜いたものの名前に添えたのが多い。たまには太刀を収めたのもある。鳥居をくぐると、杉の梢で、いつでもフクロウが鳴いている。そうして、冷や飯草履の音がピチャピチャする。それが拝殿の前でやむと、母はまず鈴を鳴らしておいて、すぐにしゃがんで柏手を打つ。大抵はこの時、フクロウが急に鳴かなくなる。
それから母は一心不乱に夫の無事を祈る。母の考えでは、夫が侍であるから弓矢の神の八幡へこうやって是非内願をかけたら、よも焼きかれぬ道理はなかろうと一途に思い詰めている。子供はよくこの鈴の音で目を覚まして、あたりを見ると真っ暗だものだから急に背中で泣き出すことがある。その時母は口の中で何か祈りながら背を振ってあやそうとする。するとうまく泣き止むこともある。またますます激しく泣き立てることもある。いずれにしても母は容易に立たない。一通り夫の無事を祈ってしまうと、今度は細帯を解いて背中の子をずり下ろすように背中から前へ回して、両手に抱きながら拝殿を上がっていって、いい子だから、少しの間待っておいでよ。と、きっと自分の頬を子供の頬へすりつける。そして、細帯を長くして子供を縛っておいて、その片端を拝殿の欄干にくくりつける。それからだんだん降りてきて二十軒の敷石を行ったり来たりお百度を踏む。拝殿にくくりつけられた子は、暗闇の中で細帯の丈の許す限り披露宴の上を這い回っている。そういう時は母にとって甚だ楽な夜である。けれども縛った子にひいひい泣かれると母は気が気でない。お百度の足が非常に速くなる。大変息が切れる。仕方のない時は中途で拝殿へ上がってきていろいろ透かしておいて、またお百度を踏み直すこともある。こういうふうに幾晩となく母が気をもんで、夜の寝も寝ずに心配していた父は、特の昔に老子のために殺されていたのである。こんな悲しい話を夢の中で母から聞いた。